さあさあ、今回もプロ野球選手解説、始めていくよ。105回目の今回は、NPB 史上最高のスイッチヒッターと称されている選手の解説になるよ。その選手とは、オリックス、阪神、ホークスに在籍していた、松永博美選手だよ。それじゃあ早速、解説始めていくよ。松永博美、1960年9月27日生まれの61歳、福岡県八幡市出身の元プロ野球選手だよ。引退後は指導者、コーチを務め、YouTuber にもなっているよ。松永が野球を始めたのは、中学1年の途中からで、小学生時代には、地元のサッカー少年団でフォワードとして活躍していたよ。また当時は、地元の新日本製鉄八幡サッカー部に所属していた選手に憧れ、少年団の監督からは、サッカーの強豪校への進学を勧められるほどの選手だったが、単身生活に両親が難色を示したよ。結局、地元の中学校へ進学したものの、サッカー部がなかったことから断念。部活動自体に参加しないまま、知人の誘いでソフトボール大会へ投手として登板したところ、誰も打てなかったことから、周囲の勧めで1年生の途中から、軟式野球部へ入部したよ。福岡県立小倉工業高等学校への進学を機に、硬式野球部へ入部してからは、投手と外野手を兼務。監督には1年時の秋から、お前は将来プロへ行けると言われていて、松永本人も、地元社会人野球チームを経ての NPB 入りを、思い描いていたそうだよ。そして高校2年の時に、阪急ブレイブスのスカウトと、アルバイト先の喫茶店で面会。その席で、阪急への入団を要請されたことから、1978年1月に、小倉工業高校を中退した上で、外野手としてドラフト外扱いで入団したよ。NPB の公式戦に出場できない、練習生として1978年1月に、阪急へ入団したため、入団の翌月の2月から、高知市の2軍春季キャンプに参加。練習の前後に、用具係としての仕事に臨んでいたことから、キャンプの当初は、ユニフォームに背番号がついていなかったが、途中から背番号87を着用。キャンプ中の打撃練習で、球場の場外に17本連続で打球を飛ばしたシーンを、2軍キャンプを視察中だった、1軍監督の上田が偶然目撃したことをきっかけに、上田の方針で遊撃手に転向。シーズンの開幕後は、2軍で打撃や守備の練習に明け暮れながら、打撃投手などで1軍の練習を手伝っていたよ。そして1979年には、公式戦への出場が可能な、支配下登録選手へ移行するとともに、背番号を48に変更。その年の2軍秋季キャンプから、住友2軍打撃コーチの方針で左打ちの練習を始めたよ。さらに、住友と共に広島との交流戦で、練習の最後に左打ちでのスイングを試したところ、練習で居合わせた、広島の山本打撃コーチがスイングの軌道の美しさを絶賛。松永を左打者へ転向させることを、住友をはじめとする阪急のコーチに勧めたそうだよ。1980年の春季2軍キャンプ中は、右打席だけで打撃練習に臨んでおり、この時点では、左打ちを山本が高く評価していることを、知らされていなかったため、住友から、なんで左で打たんのや、と言われても、納得がいかなかったそうだよ。それでも住友から、大リーグのスイッチヒッターには、エディ・マレーみたいに右打席でも左打席でも、本塁打を放てるほどの長距離打者がいる。マレーのようなスイッチヒッターになって、革命を起こさないか、と説得されたことを機に一念発起。レギュラーシーズンが開幕してから、2軍のウエスタンリーグに63試合出場すると、打率2割9分4厘、5本塁打、24打点という好成績を残したよ。シーズン終盤に、2軍のデーゲームへ出場した後に、ナイトゲームでの1軍デビューを予定していたが、デーゲームで安打を放ち1塁へ出た直後に、牽制球で帰塁したところ、右手の甲を骨折。1981年に、1軍公式戦でのデビューを果たすと、打数は少ないものの打率3割2分6厘を記録。1982年、この年はチームの主軸打者として活躍。2割3分6厘、12本塁打44打点を記録し、5月15日の日本ハム戦で、NPB の球団に所属する日本人選手としては初めて、公式戦での、1試合左右打席本塁打を初めてマーク。その後も左右打席本塁打を5回記録したため、名字の松永にちなんで、びっくり松とも呼ばれるようになったよ。通算6回の左右打席本塁打は、自身の現役時代における、NPB 単独最多記録で、1983年8月31日のロッテ戦では、逆転満塁本塁打を放っているよ。そして1985年には、3割2分、26本塁打、87打点を記録し、38盗塁で盗塁王を獲得。
1988年には、シーズンを通じて高沢と首位打者争いを展開し、10月22日からのロッテとの3連戦にまで持ち越されたよ。高沢は21日までに打率3割2分7厘を記録していたが、ロッテ首脳陣の方針で、阪急との3連戦を全て欠場。高沢を追う松永は、22日の試合で2打席連続安打によって、打率を3割2分6厘にまで上げ、第2打席を終えた時点で、松永の打率が高沢を上回る可能性が高まったことから、ロッテの首脳陣は、松永への敬遠攻めを第3打席から投手陣に指示。松永は3試合で11打席連続フォアボール、10打席連続敬遠、23日のダブルヘッダーで、1試合4敬遠の NPB 公式戦記録を樹立し、第2試合の最終打席で三振を記録したことによって、打率3割2分6厘で全日程を終えたため、わずか1厘差で高沢に逃げ切られたよ。球団名が、オリックス・ブレイブスへ変更された1989年以降も、上田の指揮下で、ブルーサンダー打線の1番打者として活躍。同年は3割9厘、17本塁打、60打点、1990年には、2割8分4厘、21本塁打70打点を記録し、2年連続でパリーグの三塁手部門で、ベストナインに選ばれたよ。球団名をオリックスブルーウェーブに改めた1991年には、土井正造が監督へ就任。巨人選手時代に経験した V 級野球に絶対の自信を持っていた土井は、ブルーサンダー打線に象徴されるチームを、守備力中心のチームへ改造すべく、監督就任直後の秋季キャンプで守備練習を重視する方針を公言。1991年のシーズンに入ってからは、松永はロッテの平井と首位打者を争っていたが、1988年と同様の敬遠攻めで終盤に打率が伸びず、3割1分4厘を記録しながら、わずかに首位打者のタイトルを取れなかったよ。このような経緯から、翌1992年以降の首位打者獲得を目標にするようになったよ。またシーズン終了後には、年俸1億円という条件で契約を更改しているよ。1992年には、シーズン最多安打と首位打者のタイトル獲得を目標に、松永福祉基金を発足することを1月に発表。シーズンは、1番三塁手として2割9分8厘、3本塁打、39打点を記録し、リーグ最多の38二塁打をマーク。シーズン終了後には、契約更改の日取りが決まらないまま、12月中旬に球団代表から突如呼び出され、阪神へのトレードを通告されたよ。この時、阪神の主力投手だった野田との交換トレードであったため、断れば野田が阪神に居づらくなるので、受けるしかないと、考えた末にトレードを受諾したそうだよ。なお、オリックス時代には選手会長を歴任。在任中には、1976年から MLB に導入されている FA 制度を NPB でも採用することを、日本プロ野球選手会の総会で提案したよ。オリックスからの移籍当初は、監督の中村から、これ以上ない頼もしい選手。球団の悲願であるセリーグ優勝に向けて、活躍を期待する、という賛辞を送られていて、背番号2を着用。松永本人も、優勝のために全力を尽くす、と宣言していたそうだよ。1993年には、4月10日に、中日との開幕戦で、3番三塁手としてスタメンに起用されると、5打数5安打2打点をマーク。11日の同カード第1打席まで、6打席連続安打を記録。しかし、開幕3戦目のヤクルト戦で試合中に故障。5月に一旦復帰したものの、1ヶ月後から2度目の長期離脱を余儀なくされ、故障が相次いだことや、自身と同じスイッチヒッターで、1991年から阪神で背番号2をつけていた高橋が故障によって、1992年に現役を引退していたことから、松永は、背番号2では縁起が悪いとして、背番号の変更を検討。自分を鬼のように強くしたいとの理由で、シーズンの途中から、背番号を02に変更。また NPB の公式戦へ出場した選手のうち、0番と00番以外に、0で始まる背番号で登録された選手は、後にも先にも松永だけだよ。オールスターゲームの直後から復帰すると、8月後半には、3試合連続先頭打者本塁打の、世界プロ野球公式戦記録を樹立。シーズンは80試合の出場で、2割9分4厘、8本塁打、31打点を記録し、阪急で1軍デビューを果たした1981年以来12年ぶりに、1軍公式戦でのシーズン最終規定打席に到達できなかったよ。その一方で、2軍で調整していた夏場には、前年にドラ1で入団したばかりの萩原に対して、俺はもう来年いないから、お前はしっかり三塁を練習しておけよ、と言い残していたそうだよ。そしてシーズン終了後の11月に、NPB へ導入されたばかりの、FA 権を行使することを宣言。NPB が定める FA 権行使の宣言期間中に、阪神球団との間で残留に向けて交渉。その一方で、西武からの獲得交渉に臨んでいたほか、他球団からも獲得を打診されていたよ。
そして11月28日に、大英からの獲得交渉へ臨んだところ、同席していた根本監督からの、熱心な訴えかけに応じる格好で入団を即答。NPB 史上初めて、FA 権の行使による他球団への移籍に至ったよ。大英移籍の直後から、チームリーダーを務め、移籍初年度の1994年2月の高知春季キャンプでは、根本監督から、チームの現状を正直に言ってほしいと問われ、このチームのキャンプは遊びだ。勝つことを考えていないし、ミスすることを前提にプレーしている、と指摘。また、即戦力として期待されていた新人の国語にも、このチームは甘い。元からいる選手たちの気質に染まったら負けるぞ。強くなければ勝てない、と伝えていたよ。シーズンは打率3割1分4厘と結果を残し、秋山と共に若いチームを牽引したよ。1995年は、前年に続き2年連続で、オールスターゲームに出場。しかし同年は87試合で2割3分8厘、1996年は66試合で2割1分7厘と急激に成績が低下し、1997年に自由契約を申し入れ、球団側も戦力外と判断したことから容認されたよ。大英からの退団後も、MLB での現役続行を目標に、アスレチックスの入団テストへ参加。プレシーズンゲームに出場するが、27打席無安打となったことから、引退を決めたよ。2006年6月、埼玉県三郷市に、松永ひろみベースボールアカデミーを設立。阪神時代の後輩にあたる鮎川と、元ヤクルトの矢野と共に、小中学生を対象とした指導を開始。インタビューで松永は、プロの選手は完成されているから興味がない。プロとしてのプライドもあるだろうし、それよりも無限の可能性のある少年の方がいい、と述べたよ。松永は現役時1904本のヒットを放ち、2000本安打達成目前での引退となっているよ。迷宮界への入会資格に達していなかったが、プロ野球マスターズリーグが行われていた2007年までは、マスターズリーグでの記録が、NPB 通算記録と合算され、入会資格を得れば、名誉会員として会員に準ずる扱いをされると規定されていたよ。松永はマスターズリーグで99安打を記録し、NPB と合算して通算2003安打となった松永は、2006年に名誉会員として表彰され、この当時は迷宮会入会とされていたが、2009年のマスターズリーグ中断や、迷宮会の改組等により、後にこの規定は消え松永の入会もうやむやになっているよ。2014年より、BC リーグの群馬ダイヤモンドペガサスの、野手総合特別コーチに就任。2015年2月の任期満了に伴い、退団した後は、夢グループが川越市で主催する、野球塾の塾長として、小中学生を対象とした後進の指導に当たっていたよ。2018年6月からは、鹿児島県内平住。移住後は、南九州を拠点に、野球教室での指導を続ける傍ら、文部科学省からの要請で、教育現場での特別講師も務めるよ。そして2019年8月、YouTube チャンネル、松永ひろみの野球塾を開設し、YouTuber デビューを果たしたよ。2019年11月には、鹿児島の社会人公式野球クラブチーム、薩摩ライジングのチームアドバイザーに就任したよ。そしてここからは、エピソードを紹介していくよ。FA 制度が日本球界に導入されたのは、選手会において松永が提案したことが始まりで、松永自身へのインタビューによると、きっかけは1988年のドラフト最大の目玉だった、慶応大学の志村の指名拒否だったそうだよ。ドラフト外から入団し、練習生から這い上がった松永にとって、ドラフト指名を拒否する者の登場は衝撃的で、そこまでプロ野球に夢がなくなってしまったのか、という危機感から、当時の労働組合事務局長と相談の上、選手会総会にて、FA 制度導入を提案したそうだよ、と同時に、出身地である福岡でプレーすることも、頭にあったとも語っているよ。さあ、今回はこの辺にしておこうか。編集してみての感想は、自分自身の境遇もあって現在でも色々と話題に上がる、FA 制度を導入し自身の希望を叶えた、そういった選手だと思ったね。自分自身が望まなかったであろう阪神へのトレード、その前に FA 制度を導入を提案していたことから、トレードがなくても FA は行使していただろうね。でも、自身の目標を達成しようとする行動力はすごいものがあると感じたよ。ただまあ FA 制度に関しては、こちらとしてはたまったものじゃないけどね。てなわけで、今回はここまで。それでは、ご視聴、ありがとうございました。